はい、バルーンアートマニア S です。今日は座った壁ですね。前もね、座った壁作ったんですけど、あんまり可愛くなかったんで、今回はちょっと可愛く目を白くして座ってみたいと思います。じゃあ作っていきたいと思いますね。簡単そうですね。じゃあ早速いきたいと思います。目なんですけど、これですね、白ちょっとだけ膨らませてあげて、でこのままやるとバランスが悪くなっちゃうんで、ここでねちょっと結びましょうかね。二度手間になっちゃうんですけど、こっちの方が綺麗な目になりますね。結んであげてから、半分にして、ここでまた一回もします。こうしてあげた方がねバランスのいい目になりました。はい、こうですね、バランスがいいですね。先に結ばないとこんなひん曲がっちゃう。そしてこれをここに結んであげて、はい、ここからスタートですね。ちっちゃいこれを作って、もうちっちゃいな。こちらを作って、もんで、足を作って、一回通しましょうか。こうすることによって戻らなくなりますね、足がね。そして揉んで、これが入るぐらいとねじってあげて、これを中に突っ込みます。これぐらい大きさ作ってあげて、ピンチツイストして、あとはこれをここまでいったら、これをこう一周して、ここで止めればいいだけです。で形を整えて、はい、できましたね。あとは絵を描くだけですね。絵を描いていきます。はい、顔が描き終わりました。こんな感じに描きましたね。なかなか黒はねいい感じですね。このペイントマーカー、ユニ三菱ですかね、これ使うと結構黒がはっきり出てくれますね。なかなか描きやすかったです。これ乾いてからこれを使いましたね。エディングですね。というわけでカエル、2日連続カエルでしたね。カエルね結構ね再生回数上がるんでね、またいつかアップするかもしれません。はい、では皆さんも可愛いカエルを作ってみてください。はい、さようなら。